由緒ある仏教寺院とその文化の歴史をとどめる遺跡。東南アジアタイ王国のキャッチフレーズはアメイジングタイランド。年間およそ2500万人が訪れています。街の至る所で黄金に輝く伽藍が迎えてくれます。国民の多くは仏教徒。信仰心を欠かさない庶民の姿もまた旅心をかきたてます。魅力あふれるタイ・バンコク。世界的な高級ホテルチェーンが次々と参入している一方で、地元タイ人のオーナーによる隠れ家的リゾートホテルが熱い視線を浴びています。美術館のように展示されたアンティークな調度品。3エーカーの緑あふれる敷地内に客室は39、ベッドルームとリビングエリア、そしてバスルームに分かれた贅沢な作りは日頃の疲れを癒すのには十分すぎるほどです。大きなバスタブはすべての部屋に。チャオプラヤ川に面したプール、そして一流シェフの本格タイ料理、本場のタイ古式マッサージ。喧騒を離れたロケーションに立つ、まさに隠れ家と呼ぶにふさわしいリゾートホテル。そのトレンドをリードしているのがアーバンハイドウェイリゾートザ・サイアム。ラグジュアリーな5つ星ホテルです。日本の各地とタイを結ぶタイ国際航空の直行便は週100便以上。実に利便性が高く、旅先として人気が高い証といえます。フライト時間は7時間前後。スワンナーム国際空港は東南アジアのハブ空港です。チャオプラヤ川沿いに広がるバンコクの街並み。近代的なビルと古き街並みが混在しています。美しく荘厳な王宮や仏教寺院の数々が密集する旧市街地区。バンコクの街はここから始まりました。観光スポットとしても外せないところです。最高の地位と格式を誇る仏教寺院ワット・プラケオ。王室の守護寺でもある由緒正しき寺院です。黄金の仏塔。守り神が支える黄金の仏塔の横に立つクメール様式の仏堂。ラーマ1世から8世までの像が安置されています。こちらは本堂。タイ王国にとって大切なエメラルド仏が祀られ、タイの人でも一生に一度は訪れると言われています。もちろんバンコク観光の最大のスポットです。ワット・プラケオに隣接する王宮の中で一番古い建物。歴代の王の戴冠式に使われ、幾重にもなった極彩色の屋根を乗せた壮麗な姿です。こちらが代表的な王宮の建物。建設当初は完全な洋風建築を目指していましたが、
途中で屋根の部分を台風に変更し、1882年に現在見る姿として完成しました。世界中のツーリストを迎えにぎわうバンコクにはホテルが多く、その数およそ1700。5つ星ホテルは200以上とも。そうした中、タイらしい雰囲気を残すロイヤルエリア、旧市街地に佇むホテルが今回の主役です。アールデコ調のデザインが特徴のザ・サイアム。オーナーはタイ屈指の名門スコソルファミリー。アーバンリゾートのホスピタリティを一から見直したいとこのホテルを誕生させました。白や黒、グレーといったモノクロームの色調ながらもタイらしいアクセントが随所に盛り込まれ、緑豊かな空間とのバランスが実に絶妙です。至る所に置かれたアンティークの数々。その数は1000点近く。ミュージアムに来たといった雰囲気。ギャラリーにはタイ王国の礎を築いたラーマ5世の時代、輝かしき1920年代前後のアンティークコレクションが集結しています。メインレジデンスのアトリウム。30メートルにも及ぶ吹き抜けはパリのオルセー美術館に影響されたデザインとか、大胆なまでに葉を広げる熱帯植物。優美なオアシスのようです。アトリウムを囲むゲストルームは全39室のうち28部屋。広さは80平方メートルから130平方メートル。すべてがスイートルームで、デザインがすべて異なっています。専属のバトラーがつきます。ここはサイアムスイート。リビングエリアとベッドルーム、バスルームに分かれた贅沢な作りは、日頃の疲れを癒すには十分すぎるほど。大都市のホテルなのにこんなにも天井が高く広々。ベッド周りはセピア色のクラシックなムード。落ち着きの中に20世紀初頭のバンコクの華やかさを感じ取ることができます。ここは東洋と西洋の文化が混在して生まれた空間です。白と黒で統一されたシンプルながらもどこかエレガントで広々としたバスルーム。大きなバスタブがアクセントです。ドレッサーもアールデコ調。モノトーンがアンティークの味わいを引き立てるためとか、控えめながらも優雅さを演出しています。
ところでホテルから市外の観光やショッピングに出かけるのに便利なのが、気軽に利用できるホテル専用のボート。渋滞が多いバンコクでは実に便利です。道路の正面に堂々と構えるアナンタサマーコム宮殿、旧国会議事堂です。ヨーロッパ風の建物で、外壁にはイタリア産の大理石が使われています。1907年、ラーマ5世の命によって着工されました。どうぞと一緒に旅の一コマを。そんな時、写真は仲間といち早くシェアしたいですよね。特に海外旅行では。海外で使えるモバイル Wi-Fi があれば、撮った写真を手軽にアップロードできます。メッセージを添えて旅の気分を伝えましょう。グローバル化が進むバンコクでも、周りに寺院が多く、静かな居住区として知られる旧市街地。チャオプラヤ川に面しているザ・サイアム。アーバンリゾートだけにいろいろな体験ができます。ジム&ムエタリング、この設備を持つホテルはバンコクでザ・サイアムが唯一。タイの伝統的スポーツムエタイは、パンチやキック、エルボーなどの動きがエクササイズとして実に効果的だといいます。初心者から上級者までさまざまなバリエーションのプログラムが用意されているムエタイエクササイズ。プロのムエタイ選手から手ほどきを受けることができます。ムエタイエクササイズは想像以上にハードで、キックやパンチを連打すれば日頃のストレスが一気に吹き飛ぶこと間違いなし。十二分に汗を流したら癒しの世界が待っています。心を穏やかにしてくれる優美なラウンジ。オピウムスパ、
オープン以来数々の賞に輝き、有名なトラベルマガジンコンデナスト・トラベラーが発表したベストシティスパにも選ばれました。スパメニューは実に多彩ですが、最初はやっぱり2500年以上の歴史を誇る伝統的な古式タイマッサージがおすすめです。ムエタイ練習後には最適。ゲストにとってここはまさに至福に浸ることのできるサンクチュアリです。広々とした空間、心地よい刺激とストレッチ、心も体もリラックスさせてくれます。オピウムスパはタイ屈指のホスピタリティを誇るハイエンドスパです。レトロな空間を演出するノスタルジックなバー。タイムスリップして非日常を楽しんでみてはいかがでしょうか。テーブルや椅子、小物類までアンティークで揃えられ、日本的に言えば昭和の時代に包まれているような感じ。川面を傾きかけた日が染め始めました。ディナーの前にとっておきのアペリティフ。バンコクが最もエキゾチックで美しい時。サンセットクルーズへ。ゴージャスで品のあるゲスト専用のプライベートボート。静かに心地よい風と揺れを楽しめます。これからがマジックアワー。バンコクの黄昏です。南国の夜がきらびやかさを増してきました。悠久の歴史と躍動する熱帯都市が独特の趣を作り出す街。それがバンコクです。
川沿いのテラスでのディナー。世界の5つ星ホテルで腕を磨き上げたシェフが作り上げる料理。スパイスやソースにオリジナリティを加え、ザ・サイアムならではの風味を添えています。インターナショナルな料理からタイの家庭料理まで、幅広くゲストの舌を堪能させてくれます。สวัสดีครับおはようございます。朝食もまたリバーサイドがおすすめです。トロピカルフルーツと焼きたてのパン。チャオプラヤ川の風が心地よいテーブルで一日のプランを立てるのもまた楽しい時間です。自然光が降り注ぐ静かな環境。タイ人のオーナーだからこそ伝統と新しさを調和させ、ゲストを癒してくれます。バンコク通でもまだ知らない隠れ家、それがアーバンリゾートホテルザ・サイアムです。東南アジアを代表する観光地タイ。首都バンコクの魅力は私たちが知る以上にまだまだかなり奥が深いと言えます。